よく燃えるね。うん。すごいあったかい。すごいあったかい。ね。これすごいよ。いや、ちょっと今までの焚き火台で一番いいかも。でもすごいよ。うん。すごいあったかい。ね。いや、すごい。これはあったかいわ。そうだよ、モコの誕生日だから今日来たのそうだに。よ、もこちゃん。モコちゃんは寝てんの？寝てない、起きてる。起きてる？ねえ。もこちゃん、お誕生日おめでとう。ハッピーバースデーもこちゃん。ハッピーバースデーもこちゃん。ハッピーバースデーディアもこちゃん。ハッピーバースデーもこちゃん。お誕生日おめでとう。14歳。14歳おめでとう。長生きしてね。あれ
しょう。いただきます。前にも持ってはい、いただきます。ね、冷えてきたね。いやでもこの焚き火の威力はすごいわ、マジで。でもあったかいでしょ。すごい広いな。あ、持ってるよ。いいよ。いいよ。
はい、いただきます。マヨネーズあるよ。いっぱいかけて。これあったかいよ。ありがとう。いい？うん、すごい。味が濃い方が美味しいから。はい。はい。さらにマンゴー塩加減を。うん。